はい、ということで琵琶湖の1レースですね、始まりました。ちょっと今回ね、初めての試みで、まあ江戸の今日琵琶湖の配信がある日のまあ1日っていうのを、まあ自分で自分をちょっと、まあどういう動画になるかわからないですけど、ちょっと収録して、まあちょっと動画にしてみようかなという感じでございます。で今日ね、まあ先ほども言った通り琵琶湖のコロシアもありまして、まあ今日はね、平井香織さんと LLR の福田さんがまあね、スタジオで生配信をしているので、まあこの後お昼ぐらいにね、僕ちょっとお弁当を持ってスタジオ入りしようというふうに考えております。でなんか一応福田さんの話とかね、今日まあ予想の時にいろいろ聞いてたんですけど、5号艇がまあいい感じに見えたっていうところで、まあちょっと5を絡めてみようと、むしろ頭まであるんじゃないかみたいな感じもちょっとね、雰囲気もあったんで、まあ僕一応5頭も抑えつつの、まあ251251235みたいな感じですね。で平井さんはイン逃げのみで、福田さんは23頭っていう感じか。まあ結構なんか誰か当たりそうな雰囲気だけど、どうなるかね。琵琶湖の1レースちょっと幕開け戦じゃなくなったから、今後1レース1コースがどうなるか見ものなんですが、5いってるね。イン逃げ買ってないからね、外れたらしな、減ってんじゃん。はい、まあしょうがない。6、これどうなってる、126か。まあでもこうなったらしゃーなしだよね。あー、北選手2号艇、うーん、なるほど。まあまあまあ悪くはない。5もまあ、いや狙ってるとこはやっぱね、間違ったよ、いなかったね。125、これまあ平井さんが選手って言いそうになっちゃった。平井香織さんがまあ当たりそうな感じ。なんかね、不調とか言ってたけどね、平井さんは全然、いやー乗ればよかったな平井さんね。235235、完璧だね。あ、上手やっぱいいんだけどな。あれ刺さったんじゃね。あれ追いついたね。北さん普通に回って。あらー平井さんかわいそうこれは平井さんかわいそうだな。あらー、あ、これ福田さんも当たったね。あら、そう、なんか複雑なダンケシェン。あー、でも平井さんのちょっと困った顔も素敵だな。すごい、 LLR の福田さんに日本花子さんが、はい、いやー感動だ。どうもご無沙汰しております。どうも、お久しぶりです。中国人かでもリズム感って言いますしね。そうですよね、リズムが大事だって。そう、ガチガチなのか、後半の1本目、平井さんの目が来るのか。ちょっと待って、どうだ、平井さんの目どうなるのかね。ガチガチじゃない、風も吹いていない。そんなに5、3着来そうだな。さっきよりは緩やか。そうですね。あれ、あー、でもちょっとアジャスト気味だね。これ並んだ、1、2だこれは。大丈夫、2、1になるかね。そうだろう、2着勝ってんない。やばい、1、3だ、1、3ない、4先に回って、無理か、1、2ですな。4内側行って先回ろう。あ、4先行ったか。先行けばチャンスある。どうだろう、3が来た。でも2か。あー、でも3っぽい。あー、2か。足がちょっと、せめて1、3になろうか1、3どう、先に回れるか先に回っちゃおうか
先に回っちゃおうか。いいぞ、小回り。詰まってる。あ、場合によっちゃ4あるよ。されるね、これ。安い。うん、1、2、3持ってないのよね。ピアコのカメラどうなってる？ここ。横見てますよ。おお、やだよそういうの。あ、4とやり合ってた。うん、ここで競っちゃったらね。これ大丈夫。惜しいな。あれ、広井さんはもう。お、広井さんも当たったじゃないですか。でも1、2、3だもんな。まあ、しかもここを渡ってもそんなに浮かないわけですよね。そうですね。うん、減らないだけいいというぐらい。まあまあそんな感じだと思います。まあ、あ、いいですね。どれいきます？どうしよう。すき焼き、牛タン、はい、ちょっとカロリーオフみたいなのね。肉食系女子だったらこっちで、はい、ちょっと最近気にしてるのっていうんだったらこっちを軽めで。牛タン。あ、どうぞ。肉食系と。いただきます。どうぞ行ってください。やったー。ちょっとわかんない。あ、でも6かな。いや、微妙だね。さあ、これはどうなるか。面白いですね。面白いですよ。ワクワク。全く想像つかない。見てる分にはめちゃくちゃ楽しいけど、そうですね、買うのは難しいですね。風も結構止んでる。止んでますね。あ、ほんとだ。ブンフーとまでは言わないですけど、ゆるい追い風。さあ、さあどんな感じだ。さあ、澤選手も注目です。6コース。あ、いけないか。いや、そんなことはない。伸びる。新しい戦い方だ。この戦い方だと 1-2 だ。 1-2 か。これは 1-2 か。ベタな対決。 1-2-5 か。 1-2 やっぱ 2-3 着か。猪木か。おー、やっぱ澤選手やっぱ伸びるね。伸びますね。回れるのかっていうところですよね。あとは澤選手回れるよ。回れるんだ。2回とも澤選手回れる。いや、でもね、でも出足が全くないっすね。本当だ。もう頭で失敗しちゃうと、うん、確かにな。こうなると1-2-5か。1-2-5か。これ安いんすよね。一番人気じゃないですか。やっぱ2も足るしな。あ、4が来た。4になるし、ね、4か。1-4になっちゃう。一番人気だ。1-2-4。何倍ですか。 8.3 倍。1倍か、うん、さあ大切に回った。おめでとうございます。おめでとうございます。ということで、あ、これはそうですね。福田さん持ってないところなのか。持ってないんですよ。そういう、うん、これ買ってねえんだよな。買いました？買いました。ああ、え、持ってるんですか？はい。兄さんですか？兄さんも1も4もあります。絶対エア。兄さん4はこれいいんじゃないですか。着外。着外。素晴らしい。もう1は切って、2、3、1、2、3、1、2、3、4。平井さんも今日はありがとうございました。ありがとうございました。またお願いします。お願いします。ありがとうございます。平井さん、ありがとうございました。最後の乗り打ちですよね。乗り打ちだったけど3000円奪おうとした。はい、ただいまの時刻18時48分ですね。しとくんが5時半からミーティングに入ってですね、30分で終わると言いながらもう1時間半経っております。ちょっと早くということで、こんな感じですね。いざ。ごめんね、俺の打ち合わせが。本当だよ。これ A タイプじゃ間に合わないからね。俺気持ち的に今すごい勝ってる気持ちなんだよ。さっきのあわや12万マイナスまで打ち合わせ中に行ったわけで。諸君はミーティング中でのポートレス。
ていうかそれを動画で回せよ。回しづらいだろうそれ。これまくったでしょ。一組いくら出た？これ8000円投資で最後に見て。もしかしたらだけど、うん、あえまくってないかもしれない。いや納得いかねえ。何度見てもこれ2万3000円負けだな俺。はプラスになってないけど5000円ぐらいプラスになったかな。8000円ぐらいか。でも今これ駐車場代でちょっとマイナスになったけど、まあ、そうこの駐車場代が余計だった。半分出そうかって言った。もうに終わればでいない。